高井たかし君。はい、国民民主党無所属クラブの高井たかしでございます。質問の機会いただきありがとうございます。私も法務委員会は初めての質問でございますので、頑張りたいと思います。それでですね、ただちょっと先にですね、新型コロナウイルス対策大変重要なんで、そして今日厚生労働副大臣宮原先生、大変お忙しい中来ていただいているんで、ちょっと順番変えて先に質問させていただいて、終わったら退席をいただいて結構でございますので、ちょっと質問したいと思います。この間ですね、厚生労働省大変頑張っていただいて、特に私支援金ですね、いろんなコロナ禍で苦しんでいる方の支援制度、厚生労働省かなり拡充をされて、そして、当初作った制度でいろいろ不備があるとですね、随時その通達を出したりしてですね、かなり緩和、ここまで緩めていいのかっていうぐらいですね、なかなか柔軟に対応していただいて、私は大変素晴らしかったなと。ただ、強いて言えばやっぱりそれがまだまだ周知されてないんじゃないかなという面もあって、もっともっと周知頑張ってほしいなと。そうすれば救われる方がまだまだいらっしゃるというふうに思ってます。ただですね、一点だけやっぱりちょっと、苦言を呈さなきゃないというか、ぜひ変えてほしいのがありましてですね、これがその小学校休業等対応助成金という制度でございます。これは小学校や保育園などですね、休業に乗って、保護者の方が休まなきゃなくなったときに、その分を保証するという大変素晴らしい制度なんですが、残念ながら、1720億の予算のうちまだ2割ちょっとしかですね、消化されてないと。でそれはなぜが、何が一番問題かというと、会社が申請しなきゃいけない、それから会社が、これがかなりネックなんですけど、特別休暇、特別有給のようなですね、制度でないとなかなか、難しいと。これ厚生労働省が通達でそうじゃなくてもいいですよって言ってるんだけど、なかなか会社とするとですね、就業規則で休暇っていうのは決めなきゃないという、また一方でルールがあるもんですから、そう簡単に気軽に休ませることができないということで、特に中小零細企業はですね、特別休暇なんていう制度がないところが多くて、それ新しくまた作るんだったら無理だと言って申請できないお父さんお母さんがものすごくたくさん私のもとには声が届いてます。でこれは厚労省の担当の方とも話したんですけど、休業支援金はですね、これは結構柔軟に対応してくれてて、今月中にはなんか会社の協力が得られなくても大丈夫なような基準変更するという報道もありましたけど、ぜひですね、私はこの休業支援金を見習ってというかですね、この小学校休業等対応助成金もですね、同僚議員からも何度か質問してますけど、ぜひここで副大臣、前向きなご答弁ですね、いただけないかということでお願いしたいんですけど、いかがでしょうか。三原厚生労働副大臣。委員がお尋ねになりました小学校休業等対応助成金、これは労働者から事業主が助成金を利用してくれないといった相談があった場合には、全国の都道府県の労働局におきまして、労働者の意向を踏まえた上で、事業主に対して、積極的な働きかけを行っているところでございます。事業主が有給の特別休暇制度を設け、環境整備に取り組むことを支援する制度のためですね、個人に対しての給付の支給ではないため、助成金の趣旨を事業主にご理解いただき、制度を導入していただけるように、引き続き周知や働きかけに努めてまいりたいと思っています。高井たかし君。はい、なかなか難しいという答弁なんですけど、これぜひですね、今日、あえて副大臣来ていただいたのは、これ局長さんにしてくれませんかって言われたんですけど、これ実はですね、さっきの休業支援金と局が違うんですね。休業支援金は職業安定局がやってる、そしてこの小学校と休業助成金は雇用環境均等局がやってる。でですね、職業安定局ではかなりそういう融通が効いていることがですね、局がまたがって変わってしまうとですね、できなくなっているというふうに私には思えます。これぜひですね、もう副大臣のリーダーシップで、これもう大臣まで上げなくても副大臣の決断でできるレベルじゃないかと思います。制度はよくわかります。私も役人出身だったんで、厚労省の方の、制度がそうなってるんですと。だからやっぱり制度をですね、見直さないといけないと。ちょっとですね、私のもとにメールであるお母さんから来たのを読ませてください。子供を持つ母はとにかく忙しいんです。急いで帰宅してご飯を作らなければいけない。通常業務の傍らで会社の総務と交渉したり、制度の説明をしたり、労働局に電話したり、普通のパートではここまではしません。
大多数が諦めてるんです。うちは無理だって言われて終わってるんです。厚労省は制度の枠組みと制度の趣旨どちらが大切なんですかと。この制度の趣旨は働く保護者と子どもを助けるためのものでしょ、幼い子どものコロナ休校時のそばにいて安心させたり世話をするための制度でしょと、やっぱり趣旨を考えていただいたらですね、当初作った制度はそうだったかもしれませんけど、そこはまあ第三次補正もやるんであればですね、もう制度そのものを変えるぐらいのこともやってですね、やっぱりその困ってる人によって大企業で特別休暇がある人はもらえるけど中小零細企業でもらえないっていうそのもう差別は本当にかわいそうですし、これほとんどの方は欠勤扱いで休んでるんですね。で欠勤ってことは給料もらえないだけじゃなくてですね、年金とか社会保険料わざわざ会社に払いに行ったそうですよ。7万円とか給料もらえないのに、そんな不公平なことがですねやっぱ起こってるんだってことをですね、もうぜひこれちょっと役人任せにしないで副大臣からもう一度ですねその実態を見ていただきたいと思うんですけども、ぜひもう一声いただけないですか。三原厚生労働副大臣。はい、この場で直ちにですね何をするということは申し上げられませんが、今委員のご意見、これは大変重いものだと思っておりますので、しっかりと受け止めまして、引き続きより一層のですね、働きかけそして周知、そういうものに努めてまいりたいと思います。高井隆君。はい、大変力強い目力でぐっと言っていただきましたんで信頼したいと思いますけど、これはね本当に周知だけではで、ね、やっぱり限界があります。会社はいくら周知されてもね、ですからやっぱり制度そのものを変えていく。まあこれは大変残念なことですけど、女性の自殺がね10月に急増して前年比 82.6% 増えたという衝撃的なデータ出てますけど、まあ私はこのこともね関係ないとは言えないと思いますんで、まあぜひ副大臣のリーダーシップで、ぜひこれ特に女性が困っている方多いんでやっていただきたいと思います。じゃあどうぞお忙しいですから退席してください。それでは元に戻りましてですね、法的安定性について、このまさに法務委員会の一丁目一番地だと思いますけれども、質問したいと思います。これはもう先ほどからルール、シナ委員とかからも質問が出ている問題ではあるんですけれども、やはりその法解釈ですね、私は今回の日本学術会議の問題、あるいはその前の検察庁の問題もですね、やっぱり法解釈をやっぱ国会で答弁したことがなんか政府の内部文書で変わってしまうというのは非常に、違和感というか絶対あってはならないことだと思ってまして、ちょっとその観点から質問いたしますが、まずこれちょっとこれも順番変えて法制局に聞きますが、これ法制局と内閣府でですね、平成30年の11月13日に、整理したペーパー、今日ちょっと配ればよかったなと思って失敗したんですけど、その前にですね、もう皆さんよくご存じのとおり1983年にはですね、国会でこういう答弁がされていると、推薦され、それをその通りに内閣総理大臣が形式的な発令行為を行うものだと、あるいは学会から推薦していただいたものは拒否しないと、その通りの形だけの任命をしていくと、ここまではっきり答弁しているわけですね。でそれがですね、その平成30年に、このペーパーでは推薦の通りに任命すべき義務があるとまでは言えないと考えられると、私は解釈の変更というのはあっていいと思うんですね。必要時代の要請に応じて解釈の変更はすればいいけど、それをですね、今その内閣府は解釈の変更してないんだと、一貫してるんだって言うんですけど、明らかにこの国会答弁とこの平成30年のペーパー、あるいは最近の内閣府の答弁は違う。やっぱこれはやっぱ法解釈が変更したと、これはやっぱ法制局としては法解釈の変更だというふうに認められませんか。内閣法制局木村第一部長。
まあ、解釈を変更したかどうかということも判断いたしますためには、まず昭和58年 の、 その日本学術会議法改正当時の解釈がどうであったかということを当然改めて確認することが必要になると思います。まず昭和58年の日本学術会議法の改正でございますけれども、その審議以前からございます基本となる考え方にその立脚して行われているというふうに考えておりまして、すなわちこれはその昭和30年代40年代にその国立大学の学長の その任命をめぐって明らかにされたところの、憲法第15条第1項に規定する公務員の選定が国民固有の権利であるという国民主権の原理との関係で、任命権者は公務員の任命について国民に対して責任を負わなければならず、個別の法律において、ある行政機関における公務員の人事について当該行政機関の職務の独立性等に鑑みて何らかの申し出や推薦に基づいて任命すると規定している場合であっても、かかる原理との調整の見地から任命権者が国民に対して責任を負い得ない場合には任命をしないことができるという、そういう基本的な考え方に立脚した上で、昭和58年改正というのは行われたものと理解をしておりまして、平成30年のペーパーはこの延長線上において改めてその解釈を明確にしたものであるという認識でございます。高井隆君。100歩譲ってですね、じゃあこの平成30年11月のペーパーが、その当時から、あったんですかと言っても ないというか答えが返ってきてないみたいですけど、こういう考えでやってたとしてもですね、してもその時の国会答弁でここまで答弁をしていると。で、これ例えばですね、そうこの間の予算委員会、11月4日の予算委員会で加藤官房長官がですね、こんな答弁をしています。それぞれの時代の中で答弁をされたということで、その趣旨を今の段階で具体的に把握することは難しいとか、その当時はなんかその新しい制度によって会員としてふさわしいものが推薦されることになる、こういった期待があったんではないかというふうに思いますと、思いますというのもどうかと思いますけど、でも、だから、あるいはですね、これ、産経新聞の10月24日の記事だとですね、要は要約すると、中曽根総理はじめですね、当時、なかなかこの法律が通るかわからない、難しい状況になってきたと、反対もあってですね、で、その中でやっぱりもう形式的に任命するんだと。いうことをもうはっきり答弁しないと国会通らないかもしれないということでですね、かなり答弁したんじゃないかということをもう推測できるって書いてるんですけど、私もそうじゃないかと思います。であればですね、その例えば想定問答に書いてあったとしても、そこから踏み込んで国会で答弁したらですね、それがやっぱり確定した解釈なんじゃないですか。それ例えば想定問答と違うことを大臣が言っちゃったらですね、皆さんもしそれが本当に間違ってて変えたかったら、その後訂正するためのなんか行為をしますよね。だけどそれが訂正しないまま何もなく終わったら、それはその解釈がやっぱり法律の解釈じゃないですか。それをその時は実は内部ではこういう検討してて、しかも公表もできないような資料でずっと考えてたんだなんて言われたらですね、国民品としてはですね、そんな法的安定性のない法律で政府でいいのかということになります。これ上川大臣、まさに初心でも法の支配が貫徹された社会っていうのを一番に言われましたけど、こういう状況で法的安定性っていうのは保たれるんですか。上川法務大臣。今、の委員からは日本学術会議に関するケースということでご質問を行われてきたというふうに思っておりますが、一般的な考え方ということでございますけれども、法令の解釈あるいはその変更というものについて決まった手続きや方式があるわけではないものと承知をしているところでございます。その上で法令の解釈につきましては、当該法令の規定の文言、趣旨等に即しつつ、立案者の意図や立案の背景となる社会情勢等を考慮するなどして、論理的に確定されるべきものであると、そしてその検討を行った結果として、重税の解釈を変更することが主張であるとの結論が得られた場合には、これを変更することがおよそ許されないというものではないというふうに考えております。法解釈とまた今答弁のとまたその具体的に
答弁書とそしてご自分が直接国会の中で答弁した内容とのギャップみたいなお話もございましたけれども、まあ、個別案件については差し替えさせていただきますが、まあ、基本的にはそうしたものの考え方で進めている状況でございます。高井隆君。まあ、個別案件で言ってくれとは言いませんけれども、まあ、今のご答弁はですね、私がさっき言ったように別に法解釈しちゃダメだと私は言ってません。法解釈変更は別にしたっていいと思います。ただするときにはきちんと手続きとかですね、あるいは国民の皆さんに知らせる方法が必要であって、まあ、今回のケースというとまた答えないかもしれない。一般論としてですね、じゃあ一般論として想定問答で何か作ってたことに大臣が別のことを答えて、でそれをそのまま修正もせず、まあ、あるいはどこかで、ね、公表してとか切ることもせずにそのままずっと来てですね、それが後からいやあの時の放送実は想定問答にはこう書いてあったんだと、でもそれは国民に全然公開されてないと、まあ、こんな状況を許して本当に法的安定性は担保できるんですか。上川法務大臣。大臣法制局答えのちょっと大臣。内閣法制局木村第一部長。まず一般論でございますけれども、解釈を変更する方法につきましては、明確な基準というのはやはり存在はいたしておりません。いずれにいたしましても、その当該解釈変更が、国民の義務や権利に どんな影響を及ぼすか、そういった見地から、適切に判断されるべきと考えられておりまして、これは一義的には当該解釈変更にかかる、法令の所管省庁において判断されるべき事柄であろうというふうに思います。で他方、今回 その学術会議法につきましては、昭和58年当時からの解釈変更ではないと、私どもとしては考えております。それはなぜかということでございますけれども、ご指摘の確かに形式的任命という答弁はございます。で、内閣府からは40年前のものであって、その趣旨を今把握することは難しいと、お答えになられておりますが、先ほど その政府の基本的な考え方、それはその通常、今回昭和58年にですね、選挙制から推薦制に変わりまして、新しい制度によってその会員としてふさわしいものが推薦されてくるになるであろうというそういう期待があった上で、推薦者を単に任命していくであろう、こういう意味において形式的任命行為になるであろうという趣旨を答弁されているというふうに認識をしておりまして、この考え方自体には当局として格別の異論はございません。でまた付け加えますと、政府の基本的な考え方、昭和30年代40年代に国立大学の学長の任命を通じて明らかになったものでございますけれども、それは仮に、それをその外れるといいますか、それを変更するということに仮になりましたならば、そのような考え方 その変更等を整理した当然その資料がですね残っているべきものであろうというふうに思いますけれども、そういったものは何も残っておりません。私どもとしてはやはり昭和58年当時、それ以前の国立大学の学長の任命をめぐって明らかになった従前からの基本的な考え方を無視していたとは到底思えないものでございますので、そうである以上平成30年の整理ペーパーというのはやはり解釈を変更したのではないというふうに考えているところでございます。高井隆君。もう長々答弁されましたけど、だからこのペーパーの正当性とかその時の考えが間違ってたと言いたいんじゃなくて、でそれと違ったことを国会で答弁 したんだから そっちに拘束されるんじゃないんですかと、それをそっちとその当時の国会答弁で言ったことと違う考え方であればそれは法的安定性が保たれないんじゃないかということを大臣に聞きたいです。大臣お答えください。上川法務大臣。内閣法制局の方から答弁をした内容でございます。その時の状況についてということで答弁をしたわけでありまして、私がそれに対してコメントをするという立場でもございませんので、
一般論としてはちょっと答えにくいケースということでご紹介いただいたなというふうに思います。さらに重ねてご質問していただくことができればなというふうに率直に答えさせていただきます。はい、高井隆君。まあ、ちょっと時間がないんでですね、もうなんていうか噛み合わないんですが、まあ、ただ、まあ、大臣がそういう姿勢であるとですね、やっぱりその、まあ、所信で言われた法の支配の貫徹された社会というのが本当に、どこまで守れられるのかというのは非常に心配だなと、まあ、いう気がします。まあ、ちょっとこれまた時間があるときにやりたいと思います。それではもう一つ大きなテーマでですね、選択的夫婦別氏制度について、まあ、午前中もいろいろ議論がありましたけれども、これ、まあ、よく上川大臣もですね、まあ、国民の意見が分かれているというふうにおっしゃいますが、まあ、これ、平成29年の調査を言われて、まあ、だけど、反対は3割ですよね。で、しかもですね、まあ、最近のやっぱりこの機運を見るとですね、明らかに若い人中心に、どんどん機運は高まってまして、これまず聞きたいのは、調査をですねもっと頻繁にやりませんか。まあ、5年に一度っていうのなんかいろいろ聞いたら、法務省から要求すればですね内閣府で、やれると。しかもこれ調査の母数いくらですかって聞いたら2900ぐらいって、2900の母数の調査なんかですね、毎年やってもいいんじゃないかと。なんで5年も待つ必要があるんだと。これは今の直近の数字をやっぱり大臣は速やかに調べて、まあ、国民のその声っていうのはどうなってるのかっていうのを聞くべきじゃないかと思いますけど、いかがですか。上川法務大臣。世論調査におきまして、国民意識を定点的に観測をしながら、この問題につきましても、各民、各層の意見を幅広く聞くということ、このことは非常に重要なことだと思います。世論調査におきまして、性別、年齢別の調査というものを実施しておりますので、そうした細かなクロス分析等をいたしてみましても、若い世代の皆さんと明らかに ご高齢の皆さんと、まあ、私の世代も含めて、まあ、上の世代の皆さんとの考え方、あるいは在り方、社会の在り方も違ってきているというのも確かであります。また最近は女性の活躍、こういったことについて極めて強い打ち出しをし、また少子の問題もございますので、こういう時代背景の中で皆さんのこのうちの問題についての考え方も、まあ、一つ深い形での思いをさせていらっしゃるのではないかと、こんなふうにも思っているところであります。5年に1回の開催というか、ほぼ5年の1回ということでございますので、ございますが、今回時期の5時ですね、男女共同参画基本計画の策定にあたりまして、この間、参議院の方でも衆議院の方でも申し上げたところでありますが、内閣府が衆議院の方ではそういう質問ございませんでしたけれども、若い人たちからの意見募集という形で、かなり広範な意見を集約していていただいていると、また同時にいろんな皆さんからの意見集約もしていらっしゃるということでありますので、そういった他の調査というものも踏まえさせていただきながら、今すぐに予算もいることでありますが、いつということについて申し上げることはできませんけれども、よく考えて検討してまいりたいというふうに思っております。高井隆君。いや、本当に平成29年の調査をいつも持ち出すのはもうやめた方がいいんじゃないかと、だいぶ変わってきていると思いますよ、感覚的にも。まあ、あともう一つですね、まあ、大臣もこれも、まあ、大体もうお決まり文句で、答えられるのは、まあ、国会における議論を注視するということなんですが、ただですね、まあ、国会といっても多分野党はもうみんな賛成、改正すべきという意見で、まあ、与党さんがね、まあ、いろんな意見があるのはもちろん承知してますけど、ただですね、それじゃあどうやってですね、国会でそんな議論が起こるんですかね。その自民党さんが検討するのを待つしかないんですかね。で、これってやっぱり平成8年に法制審で答申が出てて、で法務省として、まあ、2回ですかね、法改正も提案してるわけですから、やっぱり法務省からですね、やっぱり国会に対して、まあ、与党にってことですけど、やっぱり何らかの働きかけをしていただかないと、お互いが賛成反対が分かれている中でですね、自ら議論が湧き起こるっていうのは難しいと思うんですね。ですから、もう国会での議論を見守るっていうのは本当に逃げでしかないと思いますし、で他の閣法なんか全然そんな言い方誰もしないわけですよ。政府で勝手に出してどんどん、ね、通そうとするのに、なんでこれだけですね、国会で中止ってなるのか、ちょっとその辺少し、まあ、どう思われますか。上川法務大臣。
このうちの問題、まあ、選択的夫婦別氏制度の導入ということで、法制審議会の答申を踏まえた改正案につきましては、平成8年および平成22年にですね、法案の提出に向けまして、準備をいたしたところでございます。しかしながら、この問題につきましては、国民の間にさまざまな意見があったわけでございますし、まあ、今もまあ、あると思います。そして平成8年当時は自民党、また平成22年当時は、まあ、当時の民主党を中心としたそれぞれの当時の与党内におきまして、異論があったこと等から、法改正案の提出に至らなかったという、こうした経緯があったということでございます。今、すべてこの問題につきまして、さまざまな角度から、きょうも午前中からご質問がございましたけれども、いろんな角度のお考えがあるというのも事実でありまして、今のように補正審が出した案が、過去2回にわたりまして、また政権が違う中で、それぞれ異論があって提出できなかったという、こういう事態を含めますと、やはりなんといっても、今日こうしてご議論をいただいているということ自体も、これまで私も今回3回目でありますが、言われてきておりますが、今回はいろんな方がご質問されてきたということでありますが、まさにそうした議論そのものが、国民の声を代表する国会の議論として、非常に重要であるというふうに思っておりまして、こうしたご議論をしっかりと受け止めさせていただきながら、さらなる検討を進めてまいりたいと思いますし、また世論の動きにつきましても、圧倒的というふうにおっしゃいますが、少数の方の意見もしっかりと聞かなければいけないという問題でもございますので、丁寧な議論をしていく必要があるというふうにも思っているところでございます。いずれにいたしましても、国会での議論を重視してまいりたいと思います。またそのための努力をしてまいりたいというふうに思っております。高井隆君、はい、前向きな決意を聞けたと判断いたしました。本当はマグニツキー法もやりたかったんですけど、時間がなくなりましたので、また改めてと思います。ありがとうございました。次回は広報をもってお知らせすることとし、本日はこれにて散会いたします。